皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年、6月1日、9時46分、まあ、大リーグへ行かれてる方たち、日本人の人、全員日本に帰ってきてください。で、日本12球団で、まあ、続行と。まあ、人口は少子化してますんで、そのプロ野球選手の数も本当は減らさなければならない。で、まあ、メジャーリーグに行かれていた方たちが、まあ、戻ってきて、まあ、人によっての立場うんぬんとかはあるかとは思うんですけども、まあ、それによってですね、まあ、人数を減らしていくという形ですね。で、メジャーリーグへのメッセージなんですけども、プエルトリコとかベネズエラとかキューバとか、あとは、メキシコだとか、まあ、特に、まあ、今でしたらヨーロッパの方もメジャーリーグ行かれてるんでしたっけ？まあ、あと韓国だとか、まあ、台湾の方は今どうなんでしょうね。行かれてるんですかね。まあ、とにもかくに自分の母国に戻ってください。どこの国も少子化です。で、その他国の人たちがこう、いなくなったら、やっぱり、まあ、一球団はカナダの球団ですから、まあ、そこはカナダの人たちで編成してもらったらいいと思うんですけども、西地区、中地区、東地区で6球団ずつと。だから丸々2つのチームが合併するわけでもないですし、まあ、全員がこう出ていったちょうど数、ほぼ合うような形になると思います。で、まあ、日本に帰ってくる前にね、ホームページ、淡井圭介の履歴の117番で述べてる内容、日程の組み方、人口の、まあ、各都市によっての、その人口の、まあ、人数によってね、まあ、ここから、まあ、ここの、地域での試合は、同一カード。まあ、同じ対戦チームで、まあ、6試合。で、まあ、次も移動しましょうだとか。まあ、そういうふうな形で、まあ、一番南の方の、国境沿いのところですね。まあ、メキシコなど。まあ、あたりの一番下のところから、北に向かって巡業。まあ、移動距離を縮めると。で、実際その、どうなんですかね。これ日本でもそうなんですけどね。まあ、エネルギーの残存量問題を気にして、そうされてる方たちもいらっしゃると思いますでしょうし、入場料をね、例えば20時からとか、これ日本も、メジャーリーグも、これサッカー界だろうが世界中どこもそうなんですけども、20時超えだから無料ってあれやめましょうね。本当に。ちゃんと見に来るからにはお金払いましょうっていう形にしなかったら、複数本拠地制度ですから、まあ、使用料を払って試合をするわけなんですよ。まあ、同じ、元々の本拠地のスタジアムは、まあ、たくさん試合をこなさないことによって、老朽化というものの、スピードは、低下します。だから長年使えると。まあ、こういうふうな形にもなりますので、まあ、エネルギーの残存量問題的にね、何が無駄だったかっていうことを、もう一度しっかりと考えて、行動していただいて、対応してください。で、もう他は、バレーボールもバドミントンもみんな同じですよ。で、関係者の人たちで、スポンサー企業だから、入場料を、無料だとか、チケットが回ってくるとか、これも一切禁止。ちゃんとお金払って見に行きなさい。これで、正しい、客席の数とかが分かってくるのと、もう今普通に座席置いてるところが、建物が老朽化して、新しく作ることはもう考えないでください。今後100年。どこかにスタジアムありますから。もうたくさん作った後なんですよ。で、一番いいスタジアムっていうのはどういうところかって言ったら、椅子がなくて芝生の土手なんですよ。だからレジャーシートを広げたりとかして、座ってみると。世界中で少子化がすごく進んでいて、まあ今から言うことね、これ日本だけじゃないんですよ。で、まあ日本で表現しますけども、まあ僕の住んでいる、まあ、兵庫県
というところがあるんですけど、まあまあこの範囲なんですね。まあそこそこ日本でも人口はベスト10に入るぐらい多いんですけども、この県だけじゃなくて、すべての日本の各都道府県、まあ日本の人口自体はそうなんですけども、表記している人口の3分の1か4分の1ぐらいです。で、その日本人の人口が、1億2000万人などの話は、朝鮮半島、要するに北朝鮮と韓国と台湾と、あと満州国という中国の北部のところですね、あの辺りを併合していた時の人口であって、日本の国境内ってもう4000万人いないんですよ。だから、高校野球に、参加している高校の数が、エントリーしてきている高校の数が、もう今や、3800校なかったと思うんですね。3700校台だったと思います。だから、まあ、実質的に、人数が揃って試合してるところになると、もう、まず間違いなく3700個台だと思います。で、っていうことは、仮に日本の今の国境内のところの人口は4000万人だったとすると、まあ、100歳まで生きることはまずありません。これは老人ホームに働きに行って、まあ、周りの近隣の老人ホームの方たちに聞いてもらったんですけども、100歳まで生きてた人、見たことないって全員言ってるっていう回答が返ってきてるんですね。僕もそうだと思うんですよ。自分の知り合いとかで、100歳まで生きた人って見たことないんですよ。テレビがあの世界はちょっと別ですよ。死んだことになっていて、何回も何回もその人の映像が出てきて、年齢が加算されてる例とかもあるから、もう本当に死んでるのに、以前の VTR 使ってるっていうのはありますから、で、年齢がね、例えば95歳とか。だからほぼ90歳以上で生きてる人もまずいません。まあ、それ込みで言うんですけども、ずっと人口は減っていて少子化が進んでるんですけども、まあ、高校生1年生から3年生の年齢層、まあ、100分の1で物事を見ると、1つの年齢層が、1歳の年齢層が40万人ぐらいだとするわけじゃないですか。で、片や上の方の年齢でそこまでの年齢は生きていないっていうことを考えて、まあ、高校生の数が、1歳から、まあ、3歳、高校1年生から高校3年生まで、まあ普通に考えたら120万人なんですけども、これ過度の少子化で、まあまあ100万人いるかなどうかなぐらいだと思うんです、今の人口って。だから100万人ぐらいで考えたら、まあ参加してくる、エントリーしてくる高校野球、まあ全ての高校はね、野球部があるわけじゃありませんから、高校自体がまあ普通に、まあ昼間の高校が、約4800校現在あるかどうかなんですね、実際的に。で、その生徒が通ってっていうところで。で、定時制の高校が、まあ、以前は約500校ぐらいだったんですけども、大雑把な数字ですが、まあ、両方合わせて、まあ、今のところ、本当のところ、5000校ぐらいかなと、それももうよくわからないですよ。いろんなところ撮影しに行って見たんですけども、これね、やっぱり、まあ電車乗っていて、まあ神戸市北区でも高校が建物解体されてるところ見ましたし、まあだいぶ前からもうここの高校使ってないなっていうのは、もう見ていてわかるんですよね。だからそういったところが日本各地にあって、で、まあ、結構解体しなければならないところ多いと思います。で、なぜそういうふうになったかの説明しますね。世界中どこも少子化なんですけども、なぜそんなにそこまで極端に少子化が進んだかっていうところ、もう滅ぼ寸前まで来てるんですよ、日本の状態が。っていうのは、男性と女性が今の国境内で生まれてきている人の数で、以前見た時のその放送か何かで、まあ年代がいつかはもうはっきり覚えてないんですけども、10万人ずつを下回ってたと思うんですよ。そういう表記見たことあるんですよ。で、これはまあテレビに向かっての心の声とかで、まあ関西で放送されてる、まあ関西を中心に放送されてるそこまで行っていいんかいっていう番組で、まあ知事とか、大臣を経験された人に、それを
問いかけたんですよ。確か見たことありませんでしたかと。男性と女性が、生まれてきている人の数が、その以前は10万人ずつぐらいいましたけども、それ確か下回ってましたよねって。そしたら、あ、ほんまやっていう状態なんですね。だテレビでもあのフェイクニュースとか、世界国勢税でも以前のね、その併合していた範囲で の, あのデータとかを出してこられてるんで、人口についてはまず間違いなくそうなんです。だから話がね、もうめちゃくちゃになってるんですよ。大臣とか知事まで経験された政府の上層部の人たちですら、そういうことをはっきりと覚えていられないんですよ。じゃあみんな失敗しますよね、人口のところで。テナント募集。ずっともう僕ぐらいの、まあ僕は今年で47歳なんですけども、街中歩いていて、しょっちゅうテナント募集ってなるじゃないですか、店何か出ても。だって人口いないんだから。買い手がいないんだから、絶対そうなるんですよ。で、これアメリカも同じで、世界中のこの国が、まあアメリカの場合は、長い間戦争したりしていて、で、人口は増えていく要素はないんですけども、一番厄介なのは精神病院なんですよ。入院施設付きの。先ほど、地図で表記してるところの範囲、ご覧になっていただきましたけども、兵庫県って、入院させる施設のある精神病院が28もあるんですね。で、一つの病床、つまりベッドの数が、一つの病院に200床ほどあるんですよ。じゃあ、5600ほどのベッドがあると。で、大体稼働していると。で、まあ、長い間入院させられている人間もいれば、まあ、2週間ぐらいで退院できる者もいると。まあ、その間調整して、まあ、大体でね、まあ、もう大体で、言いますけども、一つのベッドで1年間で4人入院させられていると。代わる代わる。ということはですよ、5600かける兵庫県だけで4人。っていうことは、まあ20万人ちょっと。まあ僕みたいに同じ人間が何回も入れられてるっていうケースもあると思うんですけども、兵庫県自体に人口は50万人いないんですよ。本当に。家の件数見たらわかりますよ。で、あと、厄介なのが、その、社宅とかで家を身勝手に増やしてる会社があって、コロコロ、定住者が変わってる。定住者とは、まあ、言えないですね。その、社宅を利用してコロコロ新築の家に住んで、いい気分になってる人たちがいたと。エネルギーの残存の問題を考えないでね。で、それは世界中で起きてることでしょう。だから、家の件、昔はね、家の件数見て、前輪っていう日本の地図があるんですけども、それには、一軒一軒のその建物に、表札名、まあ、何々さんっていう名前が入ってると。フルネームでね。で、空き家のところは名前が入ってないんですよ。で、その集合住宅とかも一覧表があって、まあ、マンションとかアパートとか、分譲マンションとかも全部含めて、その集合住宅の一覧表があって、まあ、ガラガラのところもあれば、かなり埋まってるところもあると。まあ、それは、現実的なところで、それを計算したときに、以前はね、そういうような表札の入ってるところの世帯数 ×2 が、まあ、大体そう、この人口なんじゃないかって言われてたんですよ。まあ、僕みたいに一人暮らしの人もいらっしゃるでしょうし、まあ、ご老体になった時ね、娘、息子とかが、まあ、家を出てと。まあ、そういう方たちもいらっしゃいますから、まあ、×2ぐらいじゃないかなと思ってたんですけども、議員関係とか、会社の役員関係とか、あと社宅関係ですね。それによってね、まあ、例えば議員さんなんか一人で、家を2軒以上持っていたりだとか、そういう人たち結構存在するんですよ。で、議員さんって結構代替わりするでしょう。だから、あと、まあ、その遠征組、このあたりだったら、まあ、テレビ局関係者の人間がちょろちょろしてるんですけども、これね、その表札の入っている、その前輪の地図とかで、以前は ×2 だったんですけども、これ多分 1.5 ですね。
それぐらいが人口だと思います。で、これ世界中どこも同じだと思います。で、だんだん分かってきます。これね、もう国土面積によるんですよ。だから中国の方たちなんかはもう5億人いらっしゃるかどうかだと思いますよ。で、それに合わせた形で、スポーツ業界も動かなきゃならないから、とにかくね、入場料を払う人しか入れないでください。関係者だから無料っていうのはなしです。まあ、そこの会社の、例えば球団の、本当にちゃんと、雇用されてる、もしくは役員とかである、そういう人たちは別です。そこからの関係者とかで無料にスタジアムに入るのは、それもなしにしてください。サッカー界から何から何まで。それすると、スタジアムをたくさん作ろうとしてしまうんです。みんなの税金を使い込んで、議員の人たちが横領事件でお金稼ぎできてしまってるんですね。それも全部返金してもらわなきゃならない。議員の人たちにね。だからその人たちによって、新しくスタジアムを作ったりとかする件に関してね、スポーツ振興法を、なくす話とかに私は賛成しましたとか、スタジアムの建設とかには私は反対しましたとか、そういうふうなことを言ってきた人は政府にしましょう。だけど水面下で協力してたらこれはアウトです。三振と以内の請求、そこまで厳しいものにしなかったら、結局ずっとスタジアムとか作ってエネルギーを消費するんですよ。ガソリンとかを作るのに、あと解体するのに。でも作りすぎた後なんです。だから僕の神戸市内とかでもだけでもスタジアムはあっちこっちにありすぎるんです。で、使用してないんですよ。もう作らなくていいんです。で、作ることはもう絶対考えないでください。だから石油の残存量はね、僕は若い頃に1998年ぐらいです、それぐらいのデータで、技術的採掘可能埋蔵量が69年分で、2011年で、59年分、2022年で、54年分、2022年の、ガスなんて49年分なんですよ。ないんです。減るんです。ないものはないんです。以前日本で一番人気のなかった総理、安倍晋三さん、その方がね、裁判所経由だと思うんですけども、私の家の方の、テレビにはね、もう泣きながらね、ないものはないんですって言いながらね、もう行き詰まってる状態、物事が、要するに物事がもうもうどうすることもできないみたいな状態になってたんですね。だからその多くの議員のものが分かってるのか分かっていないのかっていうところもありますし、で、実質的に社会人としてまで働いているのに、そんなことも知らないで、あなた社会人って自分で思ってるのって。野球で3割打った、ホームラン王になった、エネルギーの残存量を知りませんでした、半人前。君が大金稼ぐ理由なんてない。本当に。で、次は行動。実質的にそういう行動ができたかどうか。できてなかったら、君たちが高級を得る資格ないの。社会の上下関係を間違えてるの。生活保護者で遊んでるだけの人間は、それはもうダメですよ。だけども、生活保護者で頑張っている人、僕みたいにね。その人は偉いんです。知識も堪能であって、何をするかを的確に、世の中に世間に開示してる者の方が、根性もあるから。我がの金稼ぎに入ったら、エネルギーの残存量まで分かっていながら、そういう行動はいつまで経ってもできない。これがメジャーリーグ。だこれが本当の話ですもん。これはもう、メジャーリーグ、アメリカの皆さんとか、を、好きとか嫌いとかで言ってるんじゃなくて、もうここでみんなで、しっかりその方向に、もうメジャーリーグだけじゃないですよ。例えばヨーロッパだったらサッカーだとかが、まあ、主なスポーツじゃないですか。だからイギリス見たときにね、日本で人口4000万人いるかどうかなのに、イギリスなんか人口2000万人ぐらいですよ。最悪2000万人いるかどうかもわかんないんですよ。あの国境内で。それなりにあんなにサッカーチーム作ってんのって。社会分かってないでしょって。
だからイギリス国内のその本、あの日本でいう世界国勢税っていう、一応国連のデータの統計を元に発表しているものなんですけども、そこでも人口表記はめちゃくちゃですから、じゃあイギリスなんかは、例えばオーストラリアとかね、カナダだとか、いろいろ進出したところの人口まで混ぜ込んで表現されてます。だから、北欧の3カ国、ノルウェーとかスウェーデンとか、あの辺りの国って人口1000万人いるって言われてますけども、本当にいます？それ国土面積的に無理あるでしょう。だから世の中こんなもんなんですよ。だからオリンピックなんか早く解体しなきゃならないし、スポーツ振興法がまずいらないんですよ。商業原理に照らし合わせて勝手に倒産してくれたらいいんですよ。で、アメリカに関して、そのメジャーリーグとかサッカー界に関しては、その複数本拠地制度を用いることによって、まあ、もともとあの球団保有のスタジアムは、そこはあの固定資産税払ってね、行ってもらったらいいと思うんですけども、他の準備をするところはもう使用料普通に払ってください。もうそこであんたも分かっていきますから。あ、これは、勝手に、20時以降に、無料にしたりだとか、あ、もうこれしちゃダメだなっていうことが分かってくるんですよ。それで本当にお金を払いに来ている人はどれぐらいかっていうことが分かってくるから、まあ、その使用料をね、払って、使用していた球場が老朽化しました。それはもう解体してくれたらいいんです。エレベーターのない建物を作ったらいいですから。で、家の数もしっかりと把握してくださいね。空き家の数があんまりたくさんあるんだったらもう家作らなくていいです。まあ、アメリカは畑や、農業が盛んですから、まあ、畑関係も必要ないでしょうし。で、同じ州にね、また別にスタジアムあるわけじゃないですか。で、そこはそこで、まあ、入場客のね、その、観客席、まあ、まあ、レジャーシートを広げるような土手のようなところでもね、数は少なかったとしても、ちょうどそれぐらいでよかったと。それでいいんですよ。席数増やすと、電車の輸送量で、追いつかなくなって、車で来る人とかもいるでしょ？車で来る人なんかも見に来なくていいんですよ。家で見てれば。ね？電車1両の車両で100人以上乗れるわけじゃないですか。1人で車に乗って、2人で車に乗って、1トンもするような車、重い車だったらもっと重いです。軽い車で普通車で1トンぐらいです。そんなもの使用されてね、ガソリン大量に消費されていたら話にならないんですよ。ちゃんと電車バス徒歩。みんなが車を所有しなかったらバスがたくさん本数走りますから便利になるんです。そんなに待たなくていいから。バスが来るの。駐車料金とか払わなくて済む。あ、車が一番余計だったんだなっていうことなんですよ。これを世界中の人たちでしっかりとしてもらわなければならないんですよ。日本のサッカー界も、日本のサッカー界はね、1週間に基本的に2試合なんですけども、それを、まあ、J1 という、まあ、J リーグ、日本ですが J っていう頭文字を使ってるんですけども、なぜか20球団に増えてるんですよ。もういいから海外にいるもの帰ってきなさいの方で、あんまりもう海外にいるんだったら、もう、裁判所通して、もう罰金払わせたい。エネルギーの残存量問題分かってないまま、社会に間違えたメッセージ。もうテレビ局のスポーツアナウンサーとかも、もうみんなそう。いつまでたってもそういう本当のこと言わないから。お金の出入り考えたら分かる。何してんのかよく分かんない。大物連れてきても。放映権料とか。その分その人たちに払わなきゃなんないから。クラブチームとかに。書類が増えてややこしくなるだけ。で、だからスポーツの勝ち負けとか僕の頭をなんか貸したりとかでどうなるかっていうのはもう証明してきたからもうわかるでしょ。特にメジャーリーグの人たち。だから今しなきゃならないのはエネルギーの残存量問題であってね、もう残り石油がね、54年分まで来てね。ガスの
49年分なんて天然ガスの 7割は石油の揮発したものなんですよ。だからメタンガスとかも自分たちで作らなきゃならない。それは、街中のゴミステーションとかでね、空いてるテナントの ところとかでもいいじゃないですか。もうどうせそこテナント入ったって潰れるんですから。そこに、生ゴミの貯蔵庫、要するにメタンガスを発生させる装置の中に入れていくんですよ、生ゴミを。で、メタンガスを抽出していく。で、それを都市ガスとして、使用すると。これ早急に世界中でしなかったらガスの方も手遅れになります。で、田舎の方とかはプロパンガスとかを、自宅の横にくっつけて、ガスを使用して、料理作ったりだとか、シャワー浴びたりとかしてると思うんですけども、僕は今年まだ一回もお風呂炊いていません。風呂一回沸かそうと思ったら、160リットルほどの水を沸かすわけですよね。シャワーで済ましたらいいじゃないですか。脱衣所をしっかりと温めておいて、ストーブで。2台使えばすぐ温まりますよ。その方がエネルギー効率いいです。一回試してみました。何回か試してみましたから。例えば1000ワットの、ストーブで、脱衣所を温めるのに15分かかるんだったら、1000ワットプラス、800ワットのストーブ2つで5分で脱衣所を温めたらいいと。例えばね、じゃあ、シャワー浴びる前に、例えば腹筋腕立て背筋をね、30回ずつ行って、そこそこ息切れすると思います。体の体温が温まりますから、運動することによって。で、そのままもうシャワーに突入。で、さっさと体と頭を洗うと。で、すぐに出てきて、すぐに体を拭くと。だからそれはそれで、早く動けば、余裕運動になるでしょうし。だから時間の無駄っていうのがなくなってくる。あとは、冬場、特に冬場の160リットルという、もう、指で水に手突っ込んだら分かるじゃないですか。めちゃくちゃ冷たいって。あれを沸かすのに、一体ガスどれくらい使ってるんだろうっていうことを、理解しなきゃならない。そこまでできてこそ、大人なんですよ。もちろんこれは各家庭によって、シャワーがついてる家とそうじゃない家があるのでね、できる範囲っていうところとか、季節によって できる範囲が決まってくるとは思うんですけども、だそこを目指して、みんながそれを忘れないで、それを定期的にテレビで言うと。スポーツ業界で、君できてんのとかそういう話、しっかりしたらいいじゃないですか。それをオープンにテレビ放送して、そうすればみんななかなか忘れないじゃないですか。みんなこの話一回ぐらいは人生で聞いたことあるはずなんですよ。もう20歳ぐらいまでになったら。だけどみんな忘れるでしょ、社会出たら。これが現実なんですよ。というわけで、日本の J リーグは2リーグ、12球団に編成し直して、で、サッカー界ってもともと1週間に2試合の時点で、再三戦なんか、方法、内に等しいんですよ。1位とか2位とか3位とか、上位の球団を見るから、売り上げがあるように見えるだけなんですよ。それでクラブサッカーチームの、世界一を決めるっていうのは、あれもなし。あんまり抵抗するんだったら、僕でどこまでできるかわかりませんけども、FIFA 解体しますよ。50億人の命の方が上。そんなことも国際司法裁判所で判断できない裁判官なんか、こちらから罷免させますよ。いらないから。はっきり言うよ、そこでそういう判決できない人、君、癒着してない？税金で金稼ぎしてるんだよって、裁判官って。そこで50億人の命の方を優先した判断ができないんだったら、君スポーツ界のことと何か関係持ってないって。それ横領事件やでって。わかる？君が三振と以内の請求かかるんだよ、スタジアムの返済費用。
FIFA も同じ。自分たちのしてきたこと。嘘を言わなかったらよかっただけ、スタジアムなんか小さくしておこうって。人口は本当はこういうことでしたって。本当のこと言ってりゃよかったんですよ。お金の流れ、国際司法裁判所なしでも、どうとでもできる。まあ、また君が入院だっていう言葉が聞こえてきたけども、そいつを法廷にかけなきゃなんない。医療業界自体が、隠蔽側のフィナンシャルグループというものは、商社があって、銀行があって、証券会社がある。その中に製薬会社を抱えてある。そこで精子の生産されなくなる薬を作っていて、さっき病院のベッドの数言いました。日本だったら、だから兵庫県だけ5600ほどですから、日本全体で見ると多分5万床ぐらいあるんだと思います。そこで次から次へと人入れ替えて、で、通院させて、精子の生産されなくなる薬飲ませて、人減らし、人口激減。これが精神病院の実態で、政府の実態であって、フィナンシャルグループ。政府の議員とかが天下りというような形で、各会社の役員に入り込んできてるんですから。全員、君たちが三親等以内で会社行ったらいいんだよって。簡単でしょって。淡井圭介さんが20年も生活保護をさせられたんだから、君たちも同じように生活保護と同じ金額だけ手元に残るようにして、家のローンのところはちょっと考えてあげます。これぐらいは相場って。それはそれ返金してもらうのは困りますから。だから手元に残るお金は物価価格これぐらいに対してこれぐらいですよっていうのを提示します。みんなそれで生活してくださいって。そしたらシャワー生活始まりますよ。誰が根性あったかなかったか簡単にわかりますよ。どうせ家計とかで議員になった人間とか社長になった人間とか役員になった人間とかもう大体それですから、家計大体どこの国もそう。そこで誰が本当にこの世の中について危機感を持っていたかっていうことになります。もうこれは若い世代がどうにかするしかないです。自分たちが生きてる間に石油とかガスなくなるかもしれないっていう人たちが頑張ったらいい。そこで抵抗勢力は、あ、老人どもだったなっていうのは分かる。もう運転してるドライバーとか見てたらもうだんだん腹立ってきますから。昼間電車ガラガラなのに、大体電車の駅の両サイドに家作ってるんですよ。もうどこでもそうですよ。どこの国も。歩いて駅行けるじゃない、あんたたちって。あとはちょっと離れたところをバス利用したらいいんですよ。その分、土地が安かったはずですよ。バス代あるでしょ？体を鍛えていれば根性あるかっていうとそうじゃなくて、お金がかかった時に、会社の売り上げとかかかった時に、それでも正しい行動ができるかどうかなんですよ。あとは知恵と工夫。そこで本物の実力があったかどうかは分かるんですよ。じゃあね、ホームページ淡井圭介の履歴の58番に記載してる、ああしなきゃならない、こうしなきゃならないっていうあれだけのアイデア、考えた人、世界中いらっしゃいます？いないでしょう。じゃあ僕より実力は下なんです。いちいち抵抗しないでください。抵抗した人間から三親等以内で返済してもらったらいいです。特にスポーツ関係者。あとそれを邪魔した裁判官、議員。誘致したもの。もう議員の世界は無駄な公共工事まで含まれる。制度公費だけじゃ収まらない。もう結局議員とかも車売却させなきゃならないから。車に乗ってるからガソリンが消費するのであって、これだけ極端に人口が減って、もう電車昼間ガラガラなんですから。仕事だからこそ電車で移動するんですよ、昼間。プライベートだから時間があるから電車で移動するんですよ、電車バス徒歩で。これが余裕の中です。あとは自然再生可能エネルギー、まあ私の考案している河川水門回式ダム発電とか、それを、アメリカのコンピューターが多分妨害してますね。メジャーリーグの時間帯。動画をエクスポートしようとしたら、邪魔されるんですよ。
まあ、それを人間かコンピューターどちらかが勘違いしてる。日本が身勝手なこと言ってる。違い方権だ。違うよ。世界のルール、法律って国連だよ。50億人の命がかかってる案件の方がはるか上だよ。僕の動画、つなぎ合わせるエクスポート、メジャーリーグの試合が行われている時間帯、邪魔されてる。で、それは本当のところメジャーリーグかどうかよくわからない。例えば僕の結婚希望相手で、日本の皇族の秋篠宮佳子様を、しっかりとこう、固定してね、公開してるんですけども、それについて、佳子様がね、子供の頃から何回も会ってるし、まあ、向こうから将来を誓い合っての、キスをしてきたという形なんですけども、だからまあ、こういうふうに、表立ってでも言わせていただきますけども、まあ、佳子ちゃんのその言動とかね、僕は心の声とかで投げかけた内容について、感情の現れ方がちょっとおかしいんですよ。例えばその河川の撮影のその動画をエクスポート、つなぎ合わせるっていうことなんですけども、その作業をする動作でね、動作が必要になってくるその河川の撮影とかでね、自宅から歩いて、僕1日50キロこの間歩いたんですよ。ちゃんと証拠あります。歩けるものなら、じゃああなたたち自分で歩いてみなさいなっていうところですよ。まあ、プロのアスリートだったらみんな歩けると思いますよ。で、その、件について、なんか次の日も歩けるだとか、そういったことを考えたときに、その1日 50km 歩くっていう、まあ、ただ歩くだけじゃなくてね、いろんなところをああしなきゃならない、こうしなきゃならないっていうのを、途中でね、不法投棄だと思われる車を見つけたら、それも撮影して、これね、世界中で絶対たくさんありますから。お亡くなりになられたりとかして、ほったらかしになってる車。と、意図的に自動車回収業の人たちが集めて、資金が回らなくなって、その辺に不法投棄してるところとかもあります。日本だけで1万台以上ありますから。もういろんなところ撮影してみたら、もうすぐ出てきますから。あ、もうこれはあるなと。1万台ほど。車の不法投棄は。だ金属をいちいち穴掘って、ね。燃料使って地面の底から引っ張り出してくるぐらいだったら、その後岩石と一緒にくっついてるんですよ。で、それ分けて仕分けしてって、そんなことでエネルギー消費するぐらいだったら、その辺に置きっぱなしにしてる車を徹底的に回収してもう一回溶かしたらいいんですよ。早いでしょ。船で運んでこなくてもいいですし、日本なんか鉄鉱石輸入国じゃないですか。都市鉱山はどうこうみたいな話を、いろいろと言われてますけども、すること何もしなかった。自動車メーカーの責任。自動車メーカーは、じゃあだからね、これ、あんなにたくさん、そう、例えばトヨタさんなんかはちょっと前にね、1兆円か、1年間で2兆円超えるような純利益出しませんでしたか？でも自動車の生産、ガソリン車生産停止して、みんなでそれ分解しりゃいいんですよ。分けて、金属の性質が違うから、銅は銅、鉄は鉄って、分けて、アルミはアルミって。それでちゃんと溶かすと。そうじゃなかったら、変な金属が混ざり合ったら、もうどんな強度になってるか分かんなくなりますから。そんな危なっかしい金属を使えなくなりますから。だからそういうのを使って、河川水門開閉式ダム発電とか作って、あと、河川水門開閉式ダム発電で、必ずしも全てが石、金属製にしなきゃならないかっていうと、そういうわけではありません。大きな河川はね、金属製にしなきゃならないと思うんですけども、もともと、石門と言いまして、石で作ってる門があるんですよ。そういうもので開閉したりとかもしてるんで、琵琶湖とかはそうですね。あんまり高さはないですよ。高さは数メートルしかないですけども、まあ、加古川も、下流の方にそういうものがあるんですが、まあ、僕の動画見てもらったら分かります。ホームページ淡井圭介の履歴の、YouTube 一覧表、自然再生可能エネルギー河川水門開閉式
地下水流ソレートトンネル回転扉式発電というものがあるんですけども、そこの欄を見てもらったらね、あの加古川の、まあ、下流のところ、関門のところ見れます。あの加古川編は加古川編、向こう側編は向こう側編っていうふうにあの分けてますんでね。あと琵琶湖は琵琶湖とか、福井県の、敦賀市の、河川に関しては敦賀市の河川だとか、あれ本当に実費で全部撮影しに行ってますから、その辺は根性なんですよ。根性あるかないのか。だからあんまりお金ないですから、だからあのこの間1日50キロ、最初は山登りながらですから、撮影しに行くとき、この近辺のその有馬温泉を経由して、船坂峠の撮影、まあ2日前、3日ぐらい前かな、まあ線状降水帯ということで、大雨がそれなりに降って、まあまとまった雨という表現の方がいいかもしれないですね。まとまった雨が降ったら、まあ何日間かは、晴れの日がね、1週間続いている日と比べたら、もうだいぶ水の量が違うんですよ。といってもそんなに大した量じゃないんですよ。今時河川は、河川が氾濫しないように、ちゃんと横幅しっかり広げて、ある程度、かなりの水の量が流れていても大丈夫なようにしてますから、まあそういった地点も撮影して、まあこの地点は、まあ段差が激しいところはもうここは水車がいいと。なだらかな、平地に近いような、まあちょっと下ってるような、まあ1キロほど進んで、まあ高低差がね、1メートルあるかなどうかなみたいな河川の方がたくさん水を貯水できるんですよ。例えば高さ10メートルぐらいの、門を作ったとして、貯水できる水の量だとか、まあ、そういったところはもう金属製の水門にするとして、まあ大雨っていうのもね、まあ1年間の間に10回あるか、あ、まあ、10日ほどあるかどうかなんですよ、本当に。だからもうほとんどの日が、その水門を上げることがないんですね。その回転扉を回すため の、 その地下水流ストレートトンネル型のところの排水溝、そこのところをまあ常に開けておいて、一回水を溜めておいてですよ、ダム化して。ギア比をずっと上げていけるところに魅力はあるんですよ。ある一定の水の量で圧力が、水圧、とんでもない圧力がかかってますから、もう何キロも先まで、例えば川幅が、50メートルほどあると。で、それがもう何キロも先にも渡って水を貯水したら、どれだけものすごい水圧がかかるか分かるじゃないですか。だからそういうような形で、各河川を上流部まで、行うと。で、やっぱり金属の使いすぎはそれはそういう問題があるので、まあ、ある程度小さなところは、木製の、門でいいでしょうし、まあ、場合によっては石門という形でいいと思います。だからまあ、場所によっては、まあ、一般的な、ダムを、作って、そこのところから地下水流ソレートトンネル発電を、作ると。だから長さにして地下水流ソレートトンネルの長さが各河川のダムにしてもですよ、まあ、大体100メートルぐらいは、作っておくと。だから中に、タービンコイルをたくさん、設置すると。だから順番にこう圧力で、最初は低いギア比で回していけば抵抗値がありますから、タービンの中っていうのは、金属と金属を接触させることによって、高速で高回転させて、接触させることによって大量の静電気を発生させるんですよ。で、電気の伝導率が一番いいのは金か銅なんですけども、まあ 87% ぐらいです。電気の伝導率。その金属が一番電気の伝導率がいいので、それを周りにつけておいて、静電気は要するに放電するでしょ？それを回収してるんですよ。仕組み的に言いますと。だからまあ、なぜ回転扉がね、順番に高い回転力、例えば1分間に3600回転だとか、そういったところまで、簡単に持っていけるように、行うと、まあ、だから、まあ、回転数にこだわるだけじゃなくて、その間に置いたその回転扉の幅に合わせた、
横に設置するタービンやコイルのそのスペースによるんですよね。それによってそのどれぐらい発電できるかが変わってくる。あとはそれに合わせてそのタービンの最大値の回転数まで持っていけるようなギア比をセットしておくと、まあ、こういうような形になってくるんですよ。だからそういうような形でちょっとメジャーリーグの方でね、変な抵抗が生まれてるんじゃないですか。実際的な人口に照らし合わせて、例えばね、自分に娘、息子がいらっしゃる方たちなんかは、自分たちの子孫にしっかりとエネルギー残しておいてあげなかったら、物流が全部止まってね、スーパーマーケットに食料が並ばなくなって、みんなで食料の奪い合い、それがゾンビという世界であって、バイオハザードで表現してるんですよ。かゆい、うまいっていうメモが、バイオハザード一番最初の、バイオハザード1。1って書いてないですけども、バイオハザードっていう一番最初のゲームね。あれで棚の中がそういうメモ出てくるじゃないですか。だから食料の奪い合いになってるから、銃で弱ってる人間を撃ってるんですよ。で、だからね、それ昔から分かっててなんですよ。第一次世界大戦も第二次世界大戦も資源の奪い合いで始まってるでしょ。学校教育でみんなそれ習ってるはずなんですよ。社会に出たらみんな金稼ぎに走ってしまって、世の中の本当のことから逃げ出してしまうんですよ。だから高額所得者の人ほど根性なかったになるんですよ。本当に。だって、自分たちの雇ってる人間、見渡したらほとんどの人間は人材派遣会社であって、で退職金とか住居手当とか扶養手当をしっかりと払ってあげてなかった。で自分たちは高額所得を得て、世界中飛び回って高級ホテルに泊まって、高級車を乗り回していた。君たちが世の中のこと分かってない人間なのになぜ役になってんのと。結局人脈と家計だったんでしょって。いらないよ。この世の中に。さっき言うと三振と以内の請求かけられて、しっかりと滅んでいきなさいなって。いますよ、僕みたいな人、世界中に。法律に強い人。まあ今日本では、まあこれ国によって仕組みが違うと思うんですけども、昔ロッキード事件というものがあって、それによってね、政党交付金っていうものが、作られたんですよ。まあ、政治資金法ですね。人口に合わせて、まあ1人当たり250円ぐらいの換算で、まあ党の規模に合わせて、政党交付金が支給されるっていう形なんですけども、給与は別なんですよ。じゃあお金持たせすぎなんですよ。そう、まあ、経済的な部分とかで、まあ、そういった形でね、返済費用に当ててもらわなかったら、オリンピックとかのね、万博とかの。もうその返済終わったら、スタジアム、日本中に作った。今まで払ってきた使用料と、その、人件費とか光熱費とか差し引いて、それで、ペイできてますかと。足らなかったら、あとはそちらにお金回していってくださいようになるんですよね。もう本当の人口はもう先ほど話しましたから、そんなにお金あるかないかというとないんですよ。政党交付金。ないはずなんですよ。なかったら、人口要求、嘘言って、横領事件、金額、とんでもない。保釈金、結構な金額になる。というわけです。皆さん、チャンネル登録と着信通知の設定と、あとは、着信通知の設定がわからない方は、身の回りの方に聞いていただいたり、最寄りの販売店の方に聞いていただいたり、まあ、淡井さんの動画見ておいた方がいいよと。いうことをね、多くの方に、伝えていただけたらなと思います。まあ、いずれまあ字幕をつけてこういうことを世界中の方に、お伝えしたいなと思ってます。以上です。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。長い間ご視聴ありがとうございました。